睡眠時無呼吸症候群って10人に1人がかかってるってことなんですけど、放置しておくとどんなリスクがあるんですか？そうですね、いろんな病気が生まれてくるんですけれども、多いのは高血圧、心不全、脳卒中ですね。恐ろしいですね怖い病気ばっかりですよね、はい、アメリカの研究なんですけれども、心不全のリスクっていうのが無呼吸症候群がない人に比べて 140% 多いで、脳卒中は 60% 多くなったっていう風な研究結果が出てますし、例えばもう日中眠いなっていう状況が続くと、運転お仕事とされる方とかは交通事故のリスクが上がりますね。そうですよね、はい、